座ったままできる全身のストレッチ、筋トレ、ヨガやっていきます。まずは椅子に座ったまま前屈していきます。膝をしっかり伸ばします。浅めに座ってて大丈夫です。このまま前屈します。なるべくしっかり膝伸ばしていただいて、これも同じですね。床に座った状態と。理想は、もう、手首までつま先が行く状態ですが、最低でも指先がつま先触れるぐらいまで行ってほしいですが、僕ちょっとですね、アキレス腱今断裂してて硬くなってるんで、全然届きません。これ1回でかなり変化出ますので、楽しみにしててください。よし、OK です。そしたら次はですね、普通に床に座っていただいて、ちょっと浅めぐらい。これぐらいがいいかなと思います。そのままですね、片足ずつ、もも上げしていきます。片足ずつ、上げる。上げる。で、この時、あんまり姿勢が良すぎると全然上がらないので、ちょっと猫背ぐらいでいいです。ちょっと猫背ぐらいで、もも上げしていきましょう。前ももで上げるっていうよりも、この股関節付け根使って上げましょう。これ、椅子に座ったままの全身のストレッチ、筋トレ、ヨガになっているので、そこまでね、きつくなさそうに見えるかもしれませんが、ちょっとずつね、いろんな種目入れてるので、意外ときついです。ただその代わり、前屈かなり柔らかくなって、1回でも体ポカポカしますので、楽しみにしててください。で、上げれる人はもう前ももこれぐらいまで上げちゃってもいいんですが、まあ、できる範囲で大丈夫です。呼吸止めないようにしましょう。よし、OK です。そしたら次はですね、これも浅め、これぐらいですかね、に座っていただいて、右手で左のつま先タッチ。左手で右のつま先タッチ。こう、クロスにタッチしていきましょう。で、スピード勝負ではなくてですね、普段動かさない範囲までしっかり動かしてほしいので、つま先タッチ余裕だよって人は、さらに遠くに向かって手を伸ばす。遠くに向かって手を伸ばす。誰かに手を引っ張れてるイメージで、遠くに向かって手を伸ばす。脇の下、背中伸びるぐらいがちょうどいいと思います。どうしても僕みたいに怪我したりとか、体ね、硬すぎて床に座ってストレッチするのがきついとか、もしくは年配の方とかね、椅子に座ったままのストレッチ、トレーニング、ヨガの方がやりやすいって方もいらっしゃると思うので、この動画作りました。ぜひね、毎日しなくてもいいので、無理せずできる範囲でやってみていただければと思います。呼吸止めないようにしましょう。よし、OK。そしたら次、お尻のストレッチやっていきます。左足を右足に乗せます。こんな感じです。で、このすね、なるべく地面と水平にしましょう。こんな感じです。でも硬い人、ここまでしかいかないかもしれませんが、いいです。できる限り水平にして、そのまま前に倒れます。左のお尻ストレッチです。横から見るとこんな感じです。左足を右足に乗せます。なるべく地面と水平にして、前に倒れる。左のお尻伸びます。この時に、猫背だとこれ全然伸びません。骨盤しっかり立てていただいて、こっから骨盤から前に倒れる感じ。左のお尻伸びてれば OK です。呼吸は止めないようにしましょう。で、デスクワークでずっとね、椅子に座りっぱなしの方も多いと思うんですが、このね、椅子に座ったままのストレッチ、筋トレ、ヨガだったら、隙間時間にできる種目あると思いますので、全部じゃなくてもいいです。一種目だけでもね、ぜひ仕事の隙間時間やってみてください。OK です。左のお尻ストレッチしました。で、これで反対、次右のお尻ストレッチしていくんですが、僕ちょっと右足がこの状態なので、もう一回左足やっていきます。左足、乗せます。皆さんは右足を左足に乗せてください。で、この状態で、なるべく、すねは地面と水平です。このまま前に倒れます。さっきと皆さん逆足やってくださいね。前に倒れます。ちょっと僕すいません。右足のアキレス腱断裂してるので、ちょっと僕は左でしかお手本見せれないんですが、今は右のお尻のストレッチしてます。右足を左足に乗せてくださいね。で、先ほどと同じように、猫背になると全然伸びないです。しっかり骨盤立てる。左のお尻ストレッチしましょう。で、どうしても硬い人、すねがね、こう地面と水平にならないって方いると思うんですが、いいです。できる限りでいいです。これぐらいでもいいです。そのまま前に倒れる。左のお尻伸びてる感覚があれば、それで正解です。呼吸止めないようにしましょう。OK です。そしたら次、裏もも、膝の裏ストレッチしていきます。左膝伸ばします。ちょっと浅めに座って左膝伸ばす。こんな感じですね。いいです。真正面に立ってもいいです。斜めでもいいです。左膝伸ばします。で、左手で左のつま先触りに行きます。左の膝の裏、裏もも伸びる感じあれば OK です。膝の裏、裏もも伸びる感じありますか？で、これもですね、理想はつま先に手首が触れる状態ですが、僕みたいに最低でも指先がつま先触れるようにしておいてください。
で、これ左右差ある方は結構いると思うんですが、もしね、極端に左右差ある場合は、片い方だけ、倍の秒数やってあげるといいと思います。呼吸止めないようにしましょう。で、どうしても膝伸びないよって方はいいです。曲がっててもいいです。曲がったまま前に倒れててもいいです。膝の裏もも伸びてればいいです。で、きつい人、もうこれぐらいでも全然 OK です。反動つけながらでもいいです。膝の裏もも伸びてればそれで正解です。最終的に指先がね、つま先触れるぐらいまでいけるといいと思います。OK。そしたら次、右足いきます。右足前に出します。で、このままですね、真正面に倒れていきましょう。右足はこうやって斜め前でも真正面でもいいです。右の膝の裏ももを伸ばすことが目的です。では真正面倒していきます。右の膝の裏もも伸びる感じありますか？僕ちょっとこっちすいません。怪我でめちゃめちゃ硬くなってるんで全然前倒れないんですが、膝の裏もも伸びてれば OK です。きつい人こうやって反動つけながらでもいいです。で、僕みたいに怪我しててね、片っぽできないって方いいです。もう片足だけでもいいのでぜひやってあげてください。で、きつい人は左膝、ごめんなさい、右膝、曲がっても OK です。呼吸止めないようにしましょう。理想は、手首がつま先につくといいですね。最低でも指先がつま先つくぐらいまでいけるといいです。僕はちょっともう足首完全にロックしちゃってるんで全然いかないですが、それでも膝の裏もも伸びてる感じはバッチリあります。OK です。そしたら次はですね、脇の下、背中伸ばしていくんですが、よくやってる、こういうストレッチやっていくんですが、普通に横に倒すっていうよりもですね、横に倒して、ちょっと猫背作って、こう円を描く感じ。こうすると、脇の下、背中しっかり伸びると思うんですが、どうでしょう。手を上げる。わざと猫背を作る。前に向かって手をぐーっと伸ばす。脇の下、背中のあたりしっかり伸びるんじゃないでしょうか。指先誰かに引っ張られているイメージで、ぐーっと遠くに向かって伸ばす。わざと猫背作ってます。呼吸止めないようにしましょう。伸びますか？いまいち伸びないよって方はいろんな角度試してみてください。手上げて猫背作る。斜め前に倒したり、もっと前に倒してもいいです。脇の下、背中がしっかり伸びてればそれで正解です。呼吸止めないようにしましょう。よし、OK です。そしたら次は、右手上げます。で、右手を上げて、脇の下伸ばすんですが、わざと猫背を作って、こんな感じ。脇の下、背中しっかり伸びる感覚があれば OK です。呼吸止めないようにしましょう。いまいち伸びないよって方は、ちょっと角度変えましょう。もっと斜め前倒したり、もっと前倒したりしてもいいです。右の背中、脇腹、伸びる角度探しましょう。で、これ、椅子に座ったままできるストレッチ、筋トレ、ヨガって言い方をしてるんですが、立ったまま、床に座ったままできる種目もたくさんあります。皆さんがやりやすいタイプでやってください。ただ僕みたいにね、怪我してたりとか、股関節硬すぎて、床に座るのが辛いって方は、椅子に座ったままでももちろん OK です。よし、OK。そしたら次はですね、足を組みます。左足を上にして、こんな感じ、足を組みます。この状態でですね、右手をこうやってかけます。左足に右手をかける。で、体こっちにひねる。左のお尻とかね、腰を伸ばしてます。今、左のお尻、右の腰伸ばしてます。左足を上で足を組む。で、右手でこっちにぐっと向く。左のお尻、右の背中伸びてます。もうね、足組めないって方いいです。これぐらいでもいいです。これぐらいでもいいので、そしたら、こうしてみてください。伸びますよね、左のお尻。組める方はなるべくしっかり組む。で、右手をしっかりかける。こっち向く。呼吸止めないようにしましょう。で、この時あんまり肩にね、力入らないようにしましょう。椅子に座ったままできるストレッチ、トレーニング、ヨガなので、リラックスしてね、やっていきましょう。よし、OK。逆いきます。次はですね、右足上にして組みます。で、この状態で、左手を足にかけます。で、このまま右向きます。右向く。右のお尻伸びる感覚ありますか？右のお尻です。右のお尻、あと左の腰、背中ですね、伸びる感覚あれば OK です。しっかりもう右向いちゃうぐらいでいいです。手をしっかりかける。で、硬くてね、この体勢取れない方いいです。これぐらいでもいいです。できる範囲でいいです。で、こうでもいいです。
右のお尻、左の背中、腰伸びてると思います。できる方はしっかり足を組む。で、呼吸を止めない。で、もうさっきも言いましたが、椅子に座ったままできるストレッチ、筋トレ、ヨガなので、リラックスして呼吸止めないようにやりましょう。よし、OK。ちょっと次、休憩の種目です。ちょっときつい種目、半種目がついたので、休憩種目いきます。手肩に添えて大きく回します。後ろ回し。で、ちょっとね、息が上がってきついよって人はいいです。サボりサボりやりましょう。頑張れる人はなるべく大きく回す。早く回すっていうよりも普段動かさない範囲で、ゆっくり大きく回すといいと思います。呼吸を止めないようにしましょう。大きく回す。なるべく大きく。で、肩がね、バキバキってなるとか、ゴキゴキなる方は、痛みがなければ大きく回していいです。もし痛みがある場合は、痛みない範囲でいいです。でもしもね、結構きつかったら、最後の10秒サボっていいです。もういつも言いますが、ズボラストレッチ習慣化が目的で、毎日完璧にやることが目的じゃないです。続けることが目的なので、サボりサボりいきましょう。OK。そしたら次はですね、裏もも直撃のストレッチいきます。左膝曲げたままでいいので、ちょっと左足前に出しましょう。で、この状態でですね、手でしっかり足の裏掴みましょう。で、このまましっかり膝を伸ばすと、裏ももしっかり伸びると思います。もう一回やってみましょう。膝曲げたままでいいので、ちょっと浅めぐらいに座って、左手で左の足の裏しっかり掴みましょう。で、このままゆっくり膝を伸ばすと、裏ももバッチリ伸びると思います。全然余裕だよって方は、膝伸ばしたままやってください。きつくてできないよって方は、もっと曲げていいです。もっと曲げていいので、しっかり足の裏掴む。で、ちょっとずつ膝の裏伸ばす。伸ばす。ここ伸ばす。裏ももめちゃくちゃ伸びるの分かりますか？なるべくこの胸と前もも近づけてください。ここ。めっちゃ伸びる。左の裏ももストレッチです。呼吸止めないようにして、肩はあんまり力入れないようにしてくださいね。OK。逆いきます。右膝曲げたまま、右手で、右の足の裏しっかり掴む。このままゆっくり膝の裏伸ばす。右の裏もも伸びてれば OK です。ちょっと僕、アキレス腱断裂しててきついので、できる範囲でやらせてもらいますが、皆さんは右手で右の足裏しっかり掴んで、膝を伸ばす、ここから。右の裏もも伸びてれば OK です。なるべく膝の、足の裏、ガチッとね、もうこう、わしづかみするというか、いう感じがいいと思います。で、右の膝の裏とか裏もも伸びてればそれで正解です。呼吸止めないようにしましょう。で、これできない種目ある方もいると思うんですよ。体が不自由な方とか、すごい体硬い方、運動不足の方とかね、できない種目飛ばしていいです。もしくはね、きつかったら最後の10秒、サボってもいいので、できる範囲でやっていきましょう。OK。そしたら次また休憩の種目です。ちょっときつかったんで。足ちょっと広げましょう。これぐらい。まあ、広げれる方もっと広げてもいいですが、まあ、これぐらいでいいです。90度とか、片方より広いぐらい。で、ちょっと浅めに座って、この状態で、股関節パタパタ休憩ストレッチです。これは指先を動かすんじゃないです。股関節付け根から動かす。動かす。で、なるべく浅めの方が動かしやすいんですが、あんまり浅く座って落っこっちゃってもあれなんで、まあ無理ない範囲で付け根を動かす。こうやって付け根触ってね、あ、動いてるなって感覚があればそれでバッチリ正解です。呼吸止めないようにしましょう。もう休憩のストレッチなんでリラックスしていただいて大丈夫です。よし、OK。次は上半身のストレッチ。胸、背中、腰あたり全部ストレッチしていきます。右手で、右の後頭部、こう手を上げます。こんな感じ。肘しっかり上げます。胸をしっかり開く。そのまま右肘で左膝タッチ。右肘で左膝タッチ。戻す。胸を張る。右肘で左膝タッチ。これ繰り返しましょう。丸める。丸める。呼吸を止めないようにしましょう。
かり胸を張る右肘で左膝タッチ。頑張れる人は右肘の外側で左膝の外側、こうやってタッチするとしっかりねじれます。OK、逆いきます。左肘、こんな感じです。左手を後頭部に当てます。で、左肘で右膝タッチ。左肘で右膝タッチ。これ繰り返しましょう。ぐっと胸を張る肘で膝タッチ。頑張れる人はこの肘の外側で膝の外側タッチ。こうするとかなりしっかりねじれます。で、タッチが目的じゃなくて、しっかり胸を開くところまでやってあげましょう。肘、ぐっと胸開く。肘で膝タッチ。開く。肘で膝タッチ。繰り返しましょう。呼吸止めないようにしましょう。もうこれ何度も言いますが、座ったままできる、椅子に座ったままできるね、ストレッチ、筋トレ、ヨガってぐらいなので、リラックスしてね、無理せず、できる範囲でやりましょう。開く。よし、OK。で、次はですね、両手で、後頭部、こんな感じで手を組みます。このまま、おへそ覗き込むように猫背作ります。おへそ覗き込む。首の後ろ、背中、腰全体伸びてれば OK です。覗き込む。呼吸止めないようにしましょう。きつかったら一回戻りましょう。戻って、おへそ覗き込む。きつかったら一回戻る。もう一回おへそ覗き込む。しっかりこう、わざと猫で作るイメージです。よし、OK。そしたらですね、次、皆さん真正面見てていいですからね。普通に座ったまま、両手で太もも抱え込みますか。こんな感じです。両手で太もも抱え込む。で、このまま、おへそ覗き込む。背中、腰、全体伸びてればいいんですが、いまいちわからない方、もうちょっと浅めに抱えましょう。浅めに抱えて、おへそ覗き込む。腰、背中伸びますか？足を抱え込んで、おへそを覗き込む。で、ここはね、わざと空間作るイメージです。抱えたまま、ここは空間作る。でも、おへそを覗き込む。腰、背中伸びてれば OK です。呼吸止めないようにしましょう。もしきつかったら一回戻りましょう。一回戻って、もう一回、太もも抱えて、おへそを覗き込む。よし、OK です。そしたら最後もう一回前屈やって、一緒に柔軟性チェックしていきましょう。このまま前屈していきましょう。皆さんいいですかね、真正面にこうやって座ったままで。で、多少浅めに座った方がやりやすいと思うんですが、お尻が落ちないようにね、まあ、できる範囲で浅めでいいでしょう。で、そのままいける限り前屈しましょう。僕、かなり触りやすくなりました。左手だけですが、指先でつま先触れるようになりました。皆さんどうでしょうか？かなり僕は前に倒れやすくなりました。これ、変化出てますかね？ぜひコメント欄で教えてください。触れなかったのが触れるようになったとか、楽になったとか、突っ張り感なくなった、もしくは痛みが減った、そんなどんな変化でもいいので、ぜひコメント欄で教えてください。で、これもですね、ぜひコメント欄で1週間チャレンジできたら嬉しいです。やったよとコメントいただけると嬉しいです。で、いつも言ってる通り1週間チャレンジ、毎日7日連続やりましょうってことじゃないです。合計7回できれば OK です。週に1回でも習慣化なんで、週に1回でもやって、合計7回。できればそれで1週間チャレンジ達成となります。ぜひコメント欄でね、やったよといい報告お待ちしております。椅子に座ったままのストレッチ、筋トレ、ヨガだったんですが、意外ときつかったと思います。よし、OK、お疲れ様でした。よく頑張りました。ぜひ1週間チャレンジ、コメントお待ちしております。